よろしくお願いいたします。お願いします。これはすごいですね。多分今まで持ったベースの中で一番でかいボディです。いわゆるアコースティックギターの考え方だとは思うんですけども、ベースでこのタイプって初めてですね。あ、まあ確かに、ね、ジョイントも12フレットだし、はいはい、このね、ただネックはでもエレキですよね。これ、まあ、ジャズベースに近い形で、うん、まあ、グリッパーちょっと作ってみました、はいはい。じゃあ早速弾かせていただきます。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。それとね、それはいいんですけどね、うん、あの12フレットから14フレット感がこのアコースティック のボディでかなり弾くのがね、大変なところがあって、あ、これはまああれですね、こっちの音域のそのかっこよくなるプレイをしていけばいいということですね。あの、うん、実はね、あの、うん、自分の演奏動画ではずっとジャズベース使ってたんですよ、はいはいはい、でだからね、あの持ち帰った瞬間に弾けなくなるフレーズは結構ありましたね。あ、なるほど。だから音質はそれより直したという。じゃあこのベースに合ったプレイスタイルで、ハイポジはそうですね、うん、あとフレーズをちょっと変えたりとか、ね、あ、なるほど、うん、このハイポジとか結構弾きやすいアコースティックベースとかって他にあったりするんですかね。シングルカットは多分あるんじゃないですかね、あのアコースティックベースで。確かにいましたよ、うん、もともとね、ことの負担というのがアコースティックギターってまず型が必要なんですね、うん、でその型を使って、うん、まあ、ボディを作るんですけど、たまたま学校にドレッドの上の型があったんで、はいはい、それを流用してね、まあ、まあ、なるほどなるほど、あのデあのボルトンでつけたという、うん、出発点なんですね。はいはいはい。じゃあもう型がドレートしかなかったんで、形もここでしか対応しようがなかったんで、うん、そういう割とそのコンセプト的にはプロトタイプな要素もあったりする。あの、うん、試作と言っていいですかね。あの、うん、どういうことになるか検討がつかなかったんで、うん、とりあえず作ってみようで。あ、いいですね。そのとりあえず作って完成して、こっからまたパワーアップさせていって。そうですね。あの実際弾いてみて、まあ問題点とかも。はいはい、実はあの改良版の2作目がすでになんで、それちょっと持ってきます、はい、でこれが、まあ、あのすごい2作目の改良版ということで、はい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 、結構改良してますね。あの変わりましたね。これさ、まあ、うん、ボディシェフは完全にオリジナルなんで、はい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 、まあ、ちょっと弾かせていただいてもよろしいですか。なんかハイブリッドな感じすごい伝わってて、ハイブリッドですか、このアコースティックとエレキの、これピックアップと同じなんですか。一緒ですね、学校支給品の光沢バンドで。なるほど、うん、あ、じゃあちょっと音がして、アセンブリーは全部一緒ですよ、うん、あの使ってるパーツ系は。あ、なるほどなるほど、うん、あ、じゃあなんか比較はあのしやすいんじゃないか、うん、そうですね、やってみます。はい、お願いします。さすが改良版と呼ばれるだけあって、プレイアビリティも非常に上がってます。でボディが結構、ね、ちょっと小ぶりになったというか、あのボディだとねちょっと薄くしたんですが、うん、これね、うん、90ミリだったのこれ85ミリで、あ、なるほど、厚さが変わって、あとあのボディの大きさもまあ違い、だいぶ小ぶりになっちゃいましたよね、うん、実際プレイするにあたってはこちらも非常に弾きやすいです。あ、そうですね、うん、
ただこっちの方が例えば自分がライブをやりますって言ってさあステージ登場って言われたらまあ多分全員見ますよね。あインパクトはすごいですね、うん、ちょっと今日一の思い出のレースになるんじゃないかってぐらい印象が強くて、でこっちはまあもうちょっとその実践向きというか、あとはまあ機能発生してるんでまだ音が安定してないですからな、うん、なんかあのもうちょっとエイジングしたい気持ちはありますね。それはまあ仕方ない、うん、こっからが楽しみなベースですね。そうですね、また次回もしあればこれもまた聞きたいですね。あ、そう、聞いてたけど引き込んだ後のこの子がどんな音がするのかちょっと楽しい。なんか噂によるとYouTube をされている。まあ地味にやってますな。YouTube のチャンネル名ってね、あれですね、一応面白そう。これね、画面越しには見えないと思うんですけどね、後でじっくり私が楽しませさせていただきます。でこのベースをたくさん弾いている場面は、こいつですね。こいつはまだ投入してないんで。なるほど。こっちですわ。こっちもまた出てくるんですか。予定だとね、どうだろう。うん。あと6月かな。なるほど。多分こいつを弾いた動画がまあ多分公開かなみたいな。そこも含め楽しみにしております。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。